ニュースをお伝えします。朝鮮労働党総書記で朝鮮民主主義人民共和国国務委員長、朝鮮民主主義人民共和国武力最高司令官の金正恩同氏に9日ベネズエラボリバル共和国のニコラス・マドーロ大統領から朝鮮民主主義人民共和国創建74周年の祝電が送られました。祝電は、歴史的な日を迎えてベネズエラは人民の福祉と発展を裏付ける唯一の道である社会主義を目指す共同の戦いで、いつも朝鮮民主主義人民共和国と共にあることを確認する。金正恩総書記と朝鮮労働党の正しい導きのもと、朝鮮民主主義人民共和国がこの74年間国の自主権と独立、政治的安定を守るための人民挙げての戦いで収めた立派な成果を一層強固にし、持続可能な経済発展と国家防衛力の強化でさらなる成果を収めるものと確信する。両国の巨大な潜在力に基づいて両国間の政治関係をさらに発展させようとの揺るぎない意思を改めて表明する。金正恩総書記の健康と幸せ、尊厳ある朝鮮人民の福祉と繁栄を祈り、総書記に心からの敬意を表すると述べています。朝鮮民主主義人民共和国創建74周年に際して9日敬愛する金正恩国務委員長にモンゴルのオフナギン・フレルスフ大統領から祝電が送られました。祝電は、両国の先代の指導者がモンゴルと朝鮮民主主義人民共和国の間の関係発展に特別な関心を向けて尊い貢献をしたことを嬉しく思う、モンゴル人民の親しい友である朝鮮人民の偉大なキム・イルソン主席は両国間の現代関係の固い土台を築き、主席の2回にわたるモンゴルへの親善訪問はモンゴル人民の心の中に深く刻まれている。両国人民の間の永遠で揺るぎない友好は、この70数年間戦争の困難な時はもとより、平和的建設の時にも絶えず発展してきた。両国間の関係を発展させ、政治的信頼を強める上で最高位級・高位級の相互訪問は重要な意味を持つ。尊敬する金正恩国務委員長が便利な時にモンゴルを訪問することを望む。両国間の関係に寄与するために、尊敬する金正恩国務委員長が真珠のように美しい朝露の国を訪問して親しい対話が交わされることを望む自分の気持ちを伝える。一時的な大流行伝染病の状況が解消されるが早く、最高位級の相互訪問を実現できる良い機会が作られるものと確信する。歴史の挑戦と試練を共同の力で乗り越えた両国間の伝統的な友好協力関係が、今後とも両国人民の志向と共通の利益に合わせて、そして地域の平和発展と繁栄のためにさらに発展するものと確信する。尊敬する金正恩国務委員長が国を導き発展させる重責の活動で大きな成果を収めることと、国務委員長のご家族の幸せを祈ると述べています。9日敬愛する金正恩国務委員長にベラルーシ共和国のアレクサンドル・ルカシェンコ大統領から祝電が送られました。祝電は、朝鮮民主主義人民共和国創建記念日に際して金正恩国務委員長に心からの祝賀を送る。ミンスクと平壌の関係の基礎となる友好と信頼、相互尊重は、両国間の協力が今の世代と次の世代の福祉のため各分野にわたって拡大するものとの確信を与えている。金正恩国務委員長の健康と幸せ、成果、朝鮮民主主義人民共和国人民に平和と繁栄があることを祈ると述べています。朝鮮労働党総書記で朝鮮民主主義人民共和国国務委員長の敬愛する金正恩同氏に、朝鮮民主主義人民共和国創建74周年に際して9日ロシア連邦共産党中央委員会ジュガーノフ委員長から祝電が送られました。祝電は、
偉大なキム・イルソン主席が真の人民の国家を創建した時から、朝鮮民主主義人民共和国は自主権を守り、社会主義の原則に基づく社会を成功裏に建設するため、遠く厳しくも栄光に満ちた戦いの道を歩み、この過程に輝かしい勝利を収めた。朝鮮が収めた全ての勝利は、偉大な指導者であるキム・イルソン主席とキム・ジョンイル国防委員長が切り開き、キム・ジョンウン総書記が一貫して継承していく革命指導路線の結果である。世界の至るところで紛争をこととする、帝国主義の略奪者と戦争狂の侵略的な対外政策は、朝鮮民主主義人民共和国の指導部が一貫して堅持している国家防衛力強化路線の統一性を改めて実証している。ロシア連邦と朝鮮民主主義人民共和国の間の友好関係が日増しに発展していることを熱烈に歓迎する。ロシア連邦共産党は、両国間の協力を全ての分野で強めていくことに寄与する用意ができている。金正恩総書記の健康と社会主義を建設し、国家の安全を強化し、両国間の友好と協力を包括的に拡大発展させるための活動で成果を収めることを心から祈ると述べています。朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会委員で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会副委員長のキム・ドクフン内閣総理が、平壌市と南浦市の各部門の実態を現地で把握しました。キム総理は平壌建設機械工場で、第8回党大会が示した建設政策の革新で、労働党の宿願の事業である平壌市の5万世帯の住宅建設をはじめ、重要建設を力強く進める上で工場が担っている任務の重要性について強調しました。そして平壌326電線総合工場で、品質優先の原則を徹底させることについての党の政策にのっとり、製品の質を正しく評価して対策を取り、企業管理経営管理で実績を図って、人民経済の各部門に良質の電線をより多く送るようにと述べました。また観測域のチョンサン農場と特粉農場、リョンガン郡所在地農場をはじめ、南浦市の各農場で穀物の買い付け及び分配の状況と、稲やトウモロコシの作柄などについてつぶさに見聞きしました。現地での協議会では、関係部門との連携を緊密にして、エレベーターの生産を増やすこと、各種電線の品質監督を一層強めること、今年の農作完了の準備を着実にすることなどが討議されました。一方、キム総理はクムソントラクター工場の近代化の進み具合について見聞きしました。12日、平壌のスポーツ村チョンチュン街のバスケットボール競技館で共和国選手権大会が開幕しました。開幕式にキム・ソンリョン内閣副総理が出席し、関係者と選手、市民が集いました。キム・イルグク体育相が開幕の辞を述べました。歌、輝く祖国が奏でられる中、選手権大会の旗が掲げられました。選手の行進に次いで男女3人バスケットボール試合がありました。大会は平壌市とサリウォン市、ソフン郡などで行われます。医学研究院の研究者が人民の健康増進に役立つ科学研究で成果を収めています。医療生物学研究所では、PCR 検査に切実に必要な各種の酵素を開発し、生物工学的方法で数十種の予防薬と治療薬の研究を完成しました。薬学研究所では、コル薬生産の科学化の水準をもっと高められる技術的保障をもたらしました。子ども栄養管理研究所では、託児所や幼稚園の子どもたちの栄養学的要求と成長発育の状態を調査分析したのに基づいて、乳製品と栄養食品の摂取量を設定し、乳製品に添加する各種ミネラルの規格を更新する研究が活発に行われています。環境衛生研究所をはじめ各研究所でも、食品の衛生安全性を保障する上での技術的懸案の解決で成果を収めています。
敬愛する金正恩総書記が歴史的な施政演説で示した綱領となる課題の実行へと、党員と勤労者皆を奮起させる新しいポスターが出ました。ポスターには、我が国家特有の政治思想の力を一層強く発揮しよう、偉大な我が国家の尽きない繁栄のために、国家防衛力の建設を最優先最重要視しよう、新時代の農村革命綱領をあくまで実行しよう、人民にもっとたくさんの魚を、消費財の品質向上を軽工業革命の趣旨基本方向に、金属化学工業をはじめ基幹工業部門で生産計画を必ず達成しよう、建設革命で我が人民にもっと立派な生活条件を保障しよう、国土環境保護と管理をもっと力強く進めようがあります。在中国朝鮮人団体が朝鮮民主主義人民共和国創建74周年記念のイベントを催しました。中国吉林陸軍中学校の偉大な金日成主席の銅像に、在中国朝鮮人総連合会と在中国朝鮮人女性協会などの名義の花籠が捧げられました。また中国駐在朝鮮大使館と新業担当の朝鮮代表部にある、太陽のように明るく微笑む金日成主席と金正日国防委員長の写真と、主席と国防委員長を描いた美術作品に、在中国朝鮮実業家連合会と在中国朝鮮人青年協会、在中国朝鮮人総連合会中南地区協会をはじめ、在中国朝鮮人団体が花籠を捧げ敬意を表しました。8日、在中国朝鮮人総連合会の会議室では、敬愛する金正恩総書記に送る手紙を採択する集いが行われました。9日、新業では、共和国創建74周年記念在中国朝鮮人総連合会の座談会が開かれました。在中国朝鮮人総連合会中南地区協会と延平地区協会などでも、記念の集いと映画会など多彩な催しがありました。以上でこの時間のニュースを終わります。担当は大井雲介でした。こちらは朝鮮の声放送です。映像に、先日平安地下鉄であったことです。トンハという駅で電動車に乗った一人の年寄りに、若い人が親切に座っていた席を譲りました。若い人は年寄りの顔色を伺い、もしか心臓病ではないかと聞きました。持病について語る年寄りの話を聞いて、例の若い人はその治療方法について説明してあげました。それでも気が済まないのか、年寄りに手を貸して家まで送りました。別れる時は自分の電話番号を書いてあげました。そして明日必ず病院に来るように、何かあればいつでもよいから知らせてほしい、大いに手伝ってあげると念をしてからその場を離れました。ところが見てみますと、若い人の家は年寄りの家とは反対の方向でした。次の日、年寄りは前の日の夜にあった医師がいる病院で、その人に親切に案内され、総合的な検診と治療を受けました。温かい人情味で年寄りに深い余韻を残したその若い人は、平壌医科大学病院の心臓血管外科の医師であるキム・チュンソンさんです。これは平壌医科大学病院宛に送られる数多い手紙に込められたエピソードの一つにすぎません。人情に、高大医師と話しました。科学技術は経済発展の名脈。朝鮮労働党は科学技術を重視することを変わりのない重要国策として、国の科学技術力を絶えず伸ばし、科学の力で社会主義建設を力強く進めています。党中央委員会第8期第5回総会では、科学技術を経済発展の名脈として、科学の力を急速に固めることに
国家的な力を入れることが改めて強調されました。科学技術は自立経済発展の原動力で、科学技術力は国の最も重要な戦略的資源です。科学技術を発展させるなら、資源を最大限効果的に開発利用できるのはもちろん、資源がないか足りない条件下でも自力で優に生きることができます。自国にないものを自分の資源で代替するための科学技術的問題を解決するなら、いかなる外部の影響にも揺れない円滑で安定した経済、持続可能な早い発展を遂げる経済を建設することができます。朝鮮労働党は2021年から2025年までの国家経済発展5カ年計画を示し、その達成のための切実な科学技術的問題を自分の科学技術力と人材に頼って解決するようにしました。強い科学技術力はまさに長期にわたる発展に向けての成果を収めるための大事な元で富です。すべての部門、すべてのところで地下の宝を探すように科学技術の人材を見つけて適材適所に配置し、その水準を絶え間なく高めています。これとともに生産者に先進的な科学技術の知識を身につけさせて、必要な人材を系統的に育てています。50年100年を見越して科学技術の人材を育てるべきというのが敬愛する金正恩総書記の意図です。客観的環境が苦しく、経済にハードルは多くても、共和国は科学技術を経済発展の名脈として、経済建設で目ぼしい成果を収めるでしょう。科学技術が経済発展の名脈であることについてお話ししました。